ください、はい。一番は、はい、食材を見ること、うん、素材を見ること、うん、はい、なのでできるだけ買い物に行ったりとか、本来は市場に、ね、行くのが一番いいんでしょうけども、うん、畑に行ったりとか、はい、できるだけそういうことをするようにしてます、ね。食材を見に行かれるということなんですが、はい、具体的に畑も、はい、例えば関東近郊だったり、はいはい、遠いところだとどこまで行かれたりとかするんですか？そう、一時熊本でお仕事があって熊本によく行かせてもらってたりとか、あと一番多いのは静岡の、はい、農家さんとすごくこう仲良くさせていただいているので畑に案内してもらったりしてます。実際に見に行かれるとどんな注目してチェックしたりとか見られてますか？いろんなものがこう植わっているので、あ、これでこれ作ろうかなとか常にそういうことが頭の中に浮かんできます。じゃあ食材を見るとレシピが、はい、そうです、頭の中に浮かんでくる、はいはい、はい、ありがとうございます、料理作りのインスピレーションを感じることやものがあれば教えてください。はい、私はやっぱり食材を自分の目で見ることです。